皆さん、こんにちは。今日私は私の弟アスカル・ベキリのために証言を行います。私の弟アスカル・ベキリ、今年は22歳。彼は2017年に収容所に連れて行かれたきり連絡が取れない状態です。新疆ウイグル自治区のトップが収容所を全部閉鎖しましたって歌ってますが、私の親戚、私の家族、家に帰ってないんです。連絡が取れないです。ぜひ皆様、この今コロナウイルスの異常事態が起きた時こそ、ウイグルの強制収容所問題にぜひ目を向けてほしいです。なぜなら300万人のウイグル人の人々がまだ強制収容所の中にいます。もしこのウイルスに感染してしまったらもう一巻の終わりです。300万人以上の尊い命が中国が作り上げたコロナウイルスによって殺されるかもしれないです。一刻も早く強制収容所の閉鎖を求めます。どうか皆様力を貸してください。ありがとうございます。